ご視聴ありがとうございます。ドストエフスキー作ノボリ庶務役虐げられし人々連続編集その第15回第3編第10章続きからその28理想なんてものは私は持たない、持とうとも思わない。そういう心配はまだ絶えて感じたことがないです。この世界では理想などなくもこんなに愉快にこんなに楽しく暮らしていくことができる。要するに私は生産がなくても済ましてゆけるのを非常に喜んでいます。私がもし人者であったら、あるいは生産がなくては済まされなかったかもしれませんよ。ちょうどあのバカな哲学者、疑いもなくドイツ人であるあのバカな哲学者のようにね。いやいや、人生にはまだいいことがたくさんある。私は県政や医会やホテルが好きだ。大きな掛け事が好きだ。私は恐ろしくカルタが好きでね。しかし一等肝心なのは女だ。いろんな種類の女だね。私は隠れた秘密な宝刀でも好きだ。少し変わった癖のあるのがいい。変わってるのなら少しぐらい汚くても構わない。私はあなたの顔を見てますが、あなたは今実にひどい侮辱を持って私を見ておいでだ。おっしゃる通りですと私は答えた。仮にあなたを正しいとしましょう。しかしです、いかなる場合においても汚い方が生産よりはマシです。そうじゃなかろうかね。そんなことはありません。生産の方が確かにマシです。私は今あなたの答えで喜ばしてもらうためにわざとそうじゃなかろうかねと聞いてみたんです。私は前もってあなたの答えはちゃんと知っていました。いやいや、もしあなたが真の人者だったら、あなたは世の賢い人たちに向かって私のように汚いものに対しても相当の趣味を持つように願いなさい。でないと今に賢い人たちはこの世の中で何にもすることがなくってただバカばかり残るようになるでしょう。そうなるとバカも大幸せだ。だから今でも愚者には幸福があるということわざがあるじゃないですか。実際愚者と一緒に暮らし、それに調子を合わせてるほど愉快なことはない。つまり利益だからです。あなたは私が偏見を尊び、一定の約束を誇示し、ある権勢を追求しているものと思ってはなりません。私はちゃんと自分が空虚な社会に生きていることを知っています。けれどもその中は今のところ温かです。私はそれに調子を合わせてその保護者のような顔をしている。場合によっては第一にそれを捨てる。私はちゃんとあなた方の新しい思想を皆心得ている。もちろん一度もそれがために反問したことはないけれど、何事についても開墾ということは私には一度もあったことがありません。私は何事にでも同意する。その方がためにいいから、仲間が多いから、そしてまた実際私たちにはためになる。この世の中のものは何でも滅びる時があろう。まあただ我々だけは決して滅びませんよ。我々は世界の始まった時からあるんだ。この世界はどこかへ落ち込むことがあるかもしれないけれど、我々は浮かび出すんだ。我々はいつでも上の方を泳いでいるのだ。ついでに言うが、我々のような人の生活のありさまをたとえ一つでもいいから見てごらんなさい。私たちは模範的な類のない生活をしています。いつかはこのことがあなたを驚かすでしょう。我々は80か90までも生きるのです。つまり造形自身が我々を保護しているんですな。私はどうしても90まで生きたいと思っていますよ。私は死ぬのは嫌いだ。第一恐ろしいです。どうして死が来るか誰も知らないですからね。しかしこんなことは何のために言うのだ。これは毒を仰いで死んだ哲学者が私をおだてたのです。まあ哲学なんかどうでもいい。いっぱいやろう。私たちは美しい娘の話を仕掛けていたんじゃないですか。これあなたどこへ行かれる？私は帰ります。あなたももう地獄ですよ。わかりました。私はいわばあなたの前に胸襟を開いて語ったわけなのに、あなたはその明らかな友情の証跡をも感じなさらないんだね。あなたには愛というものは足りないのかな。だがちょっと待ってください。私はもう一人にやりたいから。3本目を。それで善行についてはね、うちの若い養子さん、すまぬことだが一つ私にあなたをこういう優しい名で呼ぶことを許してください。
それでね、うちの養子さん、善行ということについては私はもうあなたに話しました。善行が大きければ大きいだけそこには利己主義も多いと。それで私は一つあなたにこの題目にあたる非常に可愛らしい話をしたい。私がある時一人の娘を愛したことがある。ほとんど真心から愛したことが。その娘は私のために多くのことを犠牲にしました。それはあなたがだいぶかすめたという女ですかと。私はもう我慢がしきれなくなって声ぶっきらぼうに聞いた。講釈は震えた。顔色を変えて燃えるような目で私を見つめた。その眼差しには疑惑と激怒の色があった。待ってくださいと彼はほとんど独り言のように言った。ちょっと待ってください。私に考えさせてください。私は全く酔っ払いました。私には考えることもできない。彼は口をつぐんだ。そしてやはりその怒りを帯びた目で探るように私を見ていた。私が言ってしまうのを恐れるかのように。私の手を押さえながら、その間彼はほとんど何人にも知られていないこの事件を私がどこから知ったのか、そしてこれには何か危険なことはなかろうかと考えたり探ったりしているに違いないと私は思った。こうしてしばらく続いていたが、突然彼の顔はさっと変わった。前の人をあざけるような酔っ払った愉快そうな表情がまた彼の目に現れた。彼は笑い出した。タレイランだね。それだけのことだろう。それがどうした。実際その女が面と向かってさも私が彼女をかすめたようにデタラメを言った時には、私は唾でも吐きかけられたように立ち往生しましたよ。その時彼女はどんなに吠えたろう。どんなに罵ったろう。まるで気違いのような女だった。そしてちっとも辛抱ということがなかった。だがよく考えてみてください。第一に私は決して今あなたが言われたように彼女をかすめたことはないです。彼女は自分で私に金をくれたのです。だからもうその金は私のものです。今仮にあなたが私にあなたのその立派な演技服をくれたとしてと言いながら、彼は私の一長羅のもうかなり汚れた3年前に裁縫師のイワン・スクロニアーギヌイに縫わした演技服を眺めました。私があなたにお礼を言ってそれを持っていく。ところが1年経ってから不意にあなたと私と喧嘩をして、あなたがそれを私に返せと言われるが、私はもうそれを着崩してしまったとすると、これは卑劣なことでしょうか。では何のためにくれたんです。それでお金はたとえ私のものにしても、それが返せるものならきっと返さずにはおきませんよ。しかし考えてみてもください。どこを探したら急にそんな多額の金が出てくるでしょうか。主なことは私には交わしたセンチメンタルな恋や知るれるじみたことが耐えられないからです。もうあなたにお話ししたことですがね、これが何事にも一番の原因なのです。あなたは彼女が私に金は、しかし私の金だ、くれてやると叫んだ時どんな風であったか信じますまい。私は腹が煮えくり返ったのです。私は突然ながら正しく腹を決めることができました。というのは、私は一度でもぼんやりしているということがないから。私は考えました。金をやることはいいが、あるいはそのためにかえってあれを不幸にするかもしれぬと。私は全然私のために彼女が不幸になって、そのために一生私を呪うようなことはさせたくなかったです。そういう種類の不幸の中には、自分を全然正しい寛大なものと思ったり、自分の両辱戦を悪手と名付けたりする十分な権利を持っているというような高尚な心水さえあるものだということを信じてください。こういう憤怒の心水は知るれる式の人の中に多くあるものです。後になって彼女に何にも食うものがなくなるようなことがあっても、私はそれでも彼女は幸福だったと信じています。私は彼女にこの幸福を失わせたくなかったので、それで私は金を送らなかったのです。この通り、人心が深ければ深いほどその中には最も排斥すべき利己主義が多くあるという私の持論も完全に証明されます。あなたにはまだこれがはっきりしないんじゃないかね。いや、あなたは私を騙そうとしたんですね。さあ、白状なさい。騙そうとしたんでしょ。タレーラン。お別れします。私は立ち上がりながら言った。ちょっと話の決まりをつけるだけ。と彼は急にそのヤヒな調子を真面目な口調に変えて叫んだ。私の最後の言葉を聞いてください。今まで私の話したことであなた自身もそれは認めておいでだと思うが、
私が決して誰のためにも自分の利益を譲るようなことはしないということは明白になりましたでしょう。私は金が好きです。私にはそれが必要なんだ。カテリーナのところにはそれがたくさんにある。彼女の父親は10年間酒の専売権を持っていました。彼女のところには300万から残っている。そしてこの300万が私には大変役に立ちます。アリョーシャと母ちゃん、誠にいい配偶ですよ。もうこの上ない2人のバカ者。私にはそれも必要なんだ。だから私はどうしても2人の結婚の成立することを願いかつ欲しています。しかもできるだけ一時も早くそうしたい。2、3週間のうちには夫人と母ちゃんは田舎へ行きます。アリョーシャはどうしてもそれを送っていかなくちゃならん。ナターシャさんに前もって知らしてやってください。センチメンタルな芝居のないように、しるれるじみたことのないように、そして私に反対するようなことをしないように。私は執念深く意地悪で自分のためには一歩も引きません。私は彼女を恐れはしません。何もかも疑いもなく私の意見通りになる。だから今のうちにあらかじめお知らせするのはあの女のためを思うからだ。あなたはよく見ていておいなさい。馬鹿げたことをしないように、彼女が離婚に自分を処するように。でないと彼女のために良くない。甚だ良くないです。あの女は私が当たり前に法律通りに彼女とのことを片付けないのを私に感謝しなければなりません。あなたも知っておいでだろうが、法律というものは家庭の平和を保護するものです。法律は息子を服従させることにおいて父を保障しています。そして両親に対するこの神聖な義務から息子を引き離すようなことは法律では奨励してはいません。それに私には世間にいろんな勢力のあるひいきがあるけれど、ナターシャにはそれがないということを考えてごらんなさい。そしてあなたは私が彼女とどんなことができるかちょっとお分かりになりますまい。しかし私はそれをしなかった。というのは今日まで彼女は自分を利口に処していたからだ。ご心配には及びません。どんな時でもどんなことでも彼らの挙動はこの半年中鋭い目がちゃんと見ていました。そして私はどんなつまらないことでもみんな知っています。で、私は安心してアリョーシャが自分で彼女を捨てるのを待っているのです。それももう始まりかけています。そしてその間、彼には可愛い楽しみがあります。私は彼の心の中に情け深い父として残ります。また私は彼にそう思われなければなりません。私はあの晩、彼女が彼とは結婚しないというほど寛大で無視であったのを見て、ほとんど彼女に追従を言わんばかりだったのをよく思い出します。私は彼女がどうするか知りたいものだと思ってます。私があの時彼女を訪ねたことに関しては、それはただもう彼らの関係を終わらせる時だったからというにとどまるのです。けれども私は自分の目と自分の実験を信じなければなりませんでした。さて、あなたはもうたくさんですかね。あるいはまたもっと知りたいとおっしゃるかね。何のために私があなたをここへ連れ込んだか、また何のために打ち明け話をしなくもいいのにこうあなたの前に折れて軽率に打ち明け話をしたか、それが聞きたいですかね。と私は一生懸命にこらえてむさぼるように聞いていた。私にはこれ以上彼に答えることは何もなかった。それはただあなたがうちの二人のバカに比べると考えや物を見る目がいくらか余計あると思ったからです。あなたはこれまでに私がどんな人物であるかを想像して私についての憶測をこしらえることができたでしょうが、私はあなたを全てこうした困難から救ってあげたいと思ったのだ。そしてあなたに明瞭にこの事件の相手を見せてあげようと決心したのです。実際の印象というものは偉大なものです。私の言うことが分かりますか。あなたは事件の相手が誰だかご存知でしょう。あなたは彼女を愛しておいでだ。で、私は今あなたに彼女をさまざまな苦労から救うために全てのあなたの勢力、あなたは彼女に対してそういう勢力を持っておいでだ。利用されるように希望します。でなければますます面倒になるばかりですよ。私は保証します。私はあなたに保証します。この事件は冗談ではないですよ。さて、最後にあなたに打ち明け話をした第三の理由はこうです。もうあなたは察しられただろうが、実際私にはこの事件に対して少し唾でも吐きかけてやりたかったのです。特にあなたの目の前でね。そしてあなたはその目的を出しなすったと私は一種の胸騒ぎに身を震わせながら言った。あ
あなたは私たちみんなに対する悪意や侮辱をこんな風に私の前で発表なさるには、今のようなむき出しでもなければ他の手段ではどうしてもできなかったことと私は思います。そしてあなたは自分のむき出しの話が自分の顔に泥を塗ったことを危ぶまないばかりでなく、私に対して恥ずかしいとは思っていらっしゃらない。あなたは全く袖なし街灯の基地側にいておしまいになすった。あなたは私を人間の数とは思ってくれなかったんでしょう。あなたはよく当てられたと彼は立ち上がりながら言った。あなたは何もかも当てられた。さすがは文学者だ。さあどうか仲良くお別れがしたいものだ。ブルデルシャフト一杯堂です。あなたは酔っておいでなさる。ただそのために私はお答えしなければならぬこともお答えしないんです。まただんまりのバカね。答えなければならないことも答えずにしまってあなたの分も私に払わせていただきたいですが、いや、私にお構いくださらないように自分で払いますから。ではどうぞご推移に。時に私たちは同じ方角じゃないですかね。私、あなたとは参りません。ではさようなら詩人さん。私をよく理解してくださるように希望しますよ。彼は少し不確かな足取りで私の方へは振り向きもしないで出て行った。給仕が彼を馬車に助けて乗せた。私は自分の道を歩いていった。午前の3時であった。雨が降って真っ暗な晩であった。第4編1。私の月光についてはここに記すまい。大抵覚悟はしていたが私はひどく驚いてしまった。何しろあいつはいきなり私の前に自分の老烈さ加減をみんな残らずさらけ出してみせたのだ。だが私の感覚は鈍くなっていた。まるで何かで一つご飯とやられて体が砕かれてしまったようだった。そして陰鬱な悲痛が嫌が上に私の心に食い入った。私はナターシャのことを気遣っていたのだ。私は彼女にこの先大した苦痛があることを予想し、どうかしてそれを切り抜け、どうかしてこの一切の事件の断末魔の苦悶を軽くすることができぬかということをぼんやり考えていたのだった。この断末魔に対しては何らの疑いもなかった。それは刻々近づいてきて、それがどういう風なものかということももはや察しがつかないこともなかった。私はどこをどう家に帰ってきたか自分でも知らない。そのくせ亀にはずぶ濡れに濡れ通しであった。もはや朝の3時であった。家の扉を叩きかけるとカタンと音がして扉が忙しそうに開きかかった。それがまるでヌルリはまだ寝床を取らずに、しかも敷居際で私の代わりをずっと待ち遠してでもいたようだった。ろうそくがカンカンついている。ひょいとヌルリの顔を見ると私はハッとしてしまった。顔つきは普通ではなかった。両目は熱病闇のように燃えていて、変にものすごく、そしてまるでこの私に気がつかないようであった。体はまた恐ろしい熱であった。ネルリ、どうしたんだお前は。どこか悪いのかと私は身をかがめて彼女の背中に手をかけながら尋ねた。彼女は何かに恐れてでもいるようにぐるぐる震えながら私に取りすがって何やら早口にキレキレに話し出したが、まるでこのことを一時も早く私に話そうとして私の代わりを待ちかねていたかのようであった。しかしその言うことに取り留めがなく、よほど変であった。私にはさっぱり何のことやらわからなかった。彼女は上事を言っていたのだ。私は急いで寝台に連れて行った。けれども彼女はなおも私に飛びついてひどく怯えてでもいるかのように、何者かから自分をかばってくれと頼むかのようにひしと私に取りすがって離れなかった。そしてやっとのことで寝台に横になった後も私の手を取って、私がまだどこかへ行ってしまいませぬかとそれを気遣ってしっかり捕まえていた。私もひどく度を失って神経が興奮したので、彼女の顔を見ているうちにとうとう声を立てて泣き出した。もう私自身が病気だった。私の涙を見ると彼女は長い間無理に張り詰めた注意を持って私の顔を見つめながら何事かに考えを集め、それを取りまとめるのにひどく骨を折っているらしかった。それがいかにも彼女にとっては大した努力がいるらしかった。やがてのことである何かの考えらしいものが彼女の顔に現れてきた。何しろ転換の激しい発作の後では彼女はいつもしばらくの間は自分の考えをまとめることも明瞭に言葉を発音することもできないのが例であった。
今もやはりそうだったので、非常な努力をしてやっとのことで私に何やら言いかけることができたのだが、それが私に分からぬらしいのを見て取ると、彼女は手を伸べて私の涙を拭い、それから私の首に手をかけてぐいと自分の方へ私をうつむかせて接吻した。発作は私の留守に起こったので、それは彼女が扉のそばに来た時に起こったことだけは明瞭だ。発作から覚めても多少彼女は久しい間正気づくことができなかったに違いないので、そんな時には上事と事実の区別がなくなって、何か恐ろしいこと、何かある恐怖が彼女の心にまざまざと浮かんだのだ。それと同時に彼女はぼんやりながらも、私が帰ってきて扉を叩くであろうということは意識はしていたので、それで敷居際の床に転がったまま聞き耳を立てて私の帰りを待っていたのだ。そして私が扉を叩く最初の音に応じて立ち上がったのだ。それはそうと、何だって彼女はちょうど扉口のそばなんかへやってきたんだろうと私はそう思った途端に、彼女が毛裏の街灯を着ているのに気がついてびっくりした。その街灯は私のところへよく立ち寄っては時々品物を賭けにして置いていってくれる懇意な老婆の行商から彼女に買ってやったばかりだった。してみれば彼女は中庭からどこかへ出て行こうとしていたに違いないので、すでに扉を開けかけた時突然転換が襲ってきたのだ。一体どこへ彼女は出て行こうと思ったのか。もうその時彼女は正気ではなかったものかもしれぬが、熱はまだ去らなかった。彼女は間もなくまたもや人事不詳に陥った。私のところへ来てからもう2度も彼女は発作を起こしたが、いつも幸せと無事に済んだけれど、今度は彼女はまさしく熱病だ。短時間ばかり彼女に付き添っていて、私は彼女が私を呼び起こすようなことがあればすぐさま目が覚めるように、彼女のすぐそばの長椅子に椅子を2つ前後に継ぎ足して、その上に衣服も着替えずに横になった。ろうそくは消さずに置いた。私は自分が寝入ってしまうまでに幾度となく彼女の方を振り向いてみた。彼女は真っ青な顔をしていた。発作のためだろうが、唇は乾ききって真っ赤になり、そして睡眠中も彼女を離れないらしいある苦悶の表情が恐怖とともに相変わらずその顔にこびりついていた。私は明朝、もし彼女がなお悪いようだったらできるだけ早く医者を呼びに行こうと心の中で決めた。私は本当に熱病になりはしないかと心配していた。こいつは公爵が彼をその29、私たち2人は台所を出た。台所で私たちは話をしていた。そしてドクトルはまた病人の寝台のそばへ寄った。しかしメルリはどうも私たちの話を聞いたらしかった。少なくとも彼女は枕から頭をもたげて私たちの方へ耳を向けて、初めから終わりまで聞き耳を立てていたのだ。私は少し開いていた扉の隙間からそれを見て知っていた。私たちが彼女の方へ行きかけると、悪いやつだ、またヤグの下へ潜り込んであざけるような微笑をたたえて私たちの方を眺めていた。かわいそうにこの4日の病気で彼女は非常にやつれてしまった。目なんかひどく落ち込んで、熱もまだすっかり取れていなかった。それだけ彼女のわがままな様子や怒りを帯びてギラギラしている彼女の目つきがその顔に不似合いで、ペテルブルクにいるドイツ人の中で一番心立てのいいドクトルもその目つきにはひどくびっくりしていた。彼は真面目に声をできるだけ和らげて、愛想のいい優しい調子で薬の必要なこと、効き目のあること、したがってどんな病人でも薬は飲まねばならぬことを説いて聞かせた。メルリは頭を上げようとしたが、その途端に全く不意に動かしたらしい彼女の手がさじにぶつかって、またもや薬はみんな床上にこぼれてしまった。彼女はそれをわざとしたのだと私は思った。これは大変心持ちの悪い粗骨です。と年取ったドクトルは落ち着いていった。そしてあなたはわざとなすったと私は思うが、どうも感心できないことだ。だがみんなやり直しができる。もう一度薬を盛りましょう。メルリは彼に打ちつけに笑い出した。ドクトルは規則正しく頭を振った。それは大変良くないことだと彼は2度目の薬を盛りながら言った。どうも感心できないことだ。堪忍してちょうだいとメルリはまた笑い出すまいとひどく用心しながら答えた。きっと飲むわ。ですがあなたは私が好き。そりゃあなたがおとなしくしていらっしゃると私は大層あなたが好きです。大層では今はついていらっしゃらなくって。今も好きだ。では私
私があなたと接吻したかったら私を接吻してくださって。そうとも、あなたはそれに相当していらっしゃれば。ここでメルリはもうたまらなくなってまた笑い出した。この患者は一体面白い気質ですが、今これは神経質なんです。むずかりですとドクトルはひどく真面目な顔をして私にささやいた。ええ、いいことよ、私飲むわ。でメルリは弱々しい声で急にこう叫んだ。ですが私が大きくなって大人になったらあなたはお嫁にもらってくださって。この新規な冗談の思いつきはひどく彼女の気に入ったらしかった。これにはいささか面食らったドクトルどう返事するか、それを待ち受けて彼女の目は輝き出す。唇はおかしさに引きつっていた。そうともねと彼はこの新規なわがままに思わずにっこりしながらこう言った。そうとも、もしあなたが気立てのいい教育のあるお嬢さんになって言うことをよく聞き、それからよくお薬を飲むんですかとメルルは自分から後の句をつけた。なるほど、薬を飲むいい子だと彼はまた私にささやいた。この子には大変たくさん気立てのいいところ、利口なところがある。だがしかしお嫁にはこれは実に嫌いなわがままだ。それから彼はまた薬を持って行ってやった。すると今度は彼女は何かにかっこつけようともしないで、ただ下から上へさじを突き上げたので、薬はみんな哀れな老医の胸毛や顔へ飛び散った。メルリは大声を立てて笑ったが、その笑いは以前のような罪のない嬉しそうなのではなかった。彼女の表にはどこやら意地の悪い残忍な影がほの見えていた。その間彼女は私の目をなるべく避けようとしているらしく、ドクトルばかりを見つめていた。そして今度こそはこのおかしな老人がどんな態度をとるかとそれに気を引かれていたが、口の端にたたえた例の人をバカにしたような微笑の中にはさすがに不安らしいところがちらちら覗いていた。おお、あなたはまだですか。なんという情けないことだ。けれどももう一度薬を盛り直してもいいと老人は判決で胸元やら顔やらを拭きながらこう言った。これにはメルリもひどくびっくりした。彼女は私たちの怒るのを待っていた。彼女は我々が彼女を悪魔し叱責するだろうと思っていた。そして多分無意識ながらも彼女にはこの場合それがしてほしかった。それはすぐさま泣き出しヒステリーらしく号泣し、さっきのようにまた薬を放りつけ、悔し紛れに何か叩き壊してもして自分のむしゃくしゃする腹を癒そうがためであった。こうしたむずかりは一人病人ばかりで、ただ一人メルリばかりにあるというのではない。私にしろ部屋の中を行ったり来たりしながら、いっそのこと誰か俺を侮辱するかでなければ侮辱したと取れるほどのことを言ってくれて、そうして一時も早く何者かに感情を奔中したいというような無意識的な願いはあることだ。女性というものはこうして感情を奔中して心底から泣き出すもので、ことに感情の鋭敏な女はこうしたヒステリーにまでなるものだ。それがまた誰にも知れぬ別な悲しみが胸にあって、それを言おうとしても誰にと言って打ち明けられないというような時には、こうしたことはありふれたごく世間並みの珍しくもないことだ。が今自分が侮辱した老医の天使のような親切さ、それからまた一言も小言らしいことも言わず3度目の薬を持ってきてくれたその忍耐とにほとほと感服したメルリは急に黙り込んでしまった。上昇はいつの間にか唇から消え、顔をぽっと赤くして少し潤んだ目で彼女はちらっと私を見たが、またすぐ横を向いてしまった。ドクトルは薬を彼女の口の端に持っていった。彼女はおとなしくおずおずしながらそれを飲み下すと、ロイの赤い腫れたような手を取ってじっと彼の目に見入った。あなたには私が意地悪いのをお腹立ちでしょうと彼女は言いかけたら言い切らずにヤグの中に潜って頭からすっぽりかぶってしまって、大声でヒステリーらしく泣き出した。おお、泣くんじゃない。なんでもないことだ。神経だ。水をお上がんなさい。しかしメルリは言うことを聞かなかった。気を落ち着けるんですよ。そうご自分で気を散らしてはいけませんとドクトルは言った。彼は非常に感じやすい人だものだから、自分も泣かないばかりにしてまた続けた。私はあなたを許してあげる。お嫁にもしますよ。あなたさえ立派なお嬢さんらしい行いをなさって、それから薬を飲めばとヤグの下から細い鈴のような神経質な笑い声が泣きじゃくりと一緒に聞こえた。それは私にはごく聞き慣れた笑い声であった。心が手のいい素直な子供だとドクトルは気負い込んで目に涙をためないばかりにしてこう私に言った。
かわいそうな子だ。それからというもの、彼とネルリの間にはある変な驚くべき同情が始まった。私とはその反対に、ネルリは一層気難しく神経質らしく腹立たしくなった。私はその原因を何に帰していいか分からずに、ただもうあっけに取られていた。その上、彼女のこの変化はいかにも急であった。病気した初めのほどは彼女は私に対して、それはひどく物優しく愛想が良かったので、私をいくら見ていても見足りないのかと思われるほどだった。私から目を離したことはなく、自分の燃えるような手で私の手を取って自分のすぐそばに座らせて、もし私が気持ち悪いとか心配そうな風でもしているのを見ると、どうかして私の気を晴れさせようとして冗談を言ったり、私にふざけたり、自分の苦痛は無理にも押し隠して笑ってみせたりした。彼女は私が夜半に仕事をしたり、彼女に付き添って解放したりするのを嫌がった。そして私が彼女の言うことを聞き入れないのを見て塞ぎ込んだ。時々私は彼女が何かひどく気がかりらしい様子をしているのに気がつくことがあった。彼女はなぜ私が悲しそうにしているのか、また私が何を考えているのか、シュシュに問いかけたり詮索したりすることがあったが、不思議に話がナターシャのことになるとすぐまた黙り込んだり他のことに話を向けたりした。彼女はナターシャの噂をすることを避けるようにしていたが、これは私を驚かした。私が家に帰ってくると彼女は喜んだ。私が帽子を持つと彼女はそれを悲しそうに見ていた。何やら変にあたかも私を叱責するような目つきで私を見送っていた。彼女の病気の4日目に、私は晩方から進行までナターシャのところに座り通した。私たちはその時大変話すことがあった。家を出る時、私は病人にすぐにも帰ってくるからと言っておいた。自分ではそのつもりになっていたのだ。ナターシャのところで私は思わず長居をしながらもネルリのことについては安心していた。彼女は一人で残っていたのではなかった。アレキサンドラがついてくれていた。あの女はちょっとの間私のところへ立ち寄ったマスロボーエフからネルリが病気で私が一人きりで手が回らなくて困っていることを聞いたのだ。あの人のいいアレキサンドラがどんなに気をもんでくれたことか。それですものね。どうりであの人が晩餐にいらっしゃらないわけだ。まあかわいそうにあの人が一人で。私たちの親切をあの人に見せるのは今ですよ。折が来たのです。その折を外しちゃならない。すぐさま彼女は辻馬車に大きな包みを乗っけて私の家へやってきた。来る早々、もう私のところを離れないこと、私の手伝いに来たことを話して彼女は包みを解いた。その包みの中にはあるはシャリ別に病人用のジャム、病人が良くなった時の用意に鶏肉、ヒナの丸焼きもある。ジャム用のリンゴにみかん、キエフ名産の飴は医者の許しがあればとの用意。それからリンネルに敷布、ナフキン、女シャツ、包帯にラッシュメンというまるで一非病院を持ってきたようだった。みんなあり合わせのものなんですよ。と一語一語早口にせせっかしく、まだどこかへ急いででもいるように彼女は私に話した。あなたはまだお一人でいらっしゃる。お宅にはこんなものはないじゃありませんか。どうぞね、これだけ私の気ままにさせてちょうだい。宿から言いつかったんです。さあさあ、早く今何をいたしましょう。あの子はどう？気がついて。おやおや、なんという寝せ方でしょう。枕を直してやらなければ頭をなるだけ低くするようにさ。そしてなんじゃないの、革の枕がよくはなくて、それだと冷え冷えしてようございますわ。ああ、私は本当に大バカなこと、それを持ってくるのに気がつかなかった。取りに行ってきましょう。火を起こさなくてもいいの。一人おばあさんをよこしましょうか。ごく小気なおばあさんがいるんですよ。お宅には女の手がまるでないんですもの。それで今何をしましょう。これは何？薬草？お医者さんがよこしたんですか。きっと煎薬なんでしょうね。ただいま火を起こしに行きます。だが私は彼女を落ち着かせた。そうするとなんだか思ったほど用事がないのでひどくびっくりしてしょげ返った。しかしまるで気を散らしたというのでもなかった。彼女は早速ネルリと懇意になって彼女の病気中大変私たちを助けてくれた。毎日のようにして私たちを訪ねてくれた。そうしてそれはいつも何かなくなるかどこかへ行ってしまうかするので急いで捕まえなければ大変だというような様子をしてくるのであった。彼女はいつもうちの人がそう言いましたからと付け加えていった。彼女は大層ネルリの気に入って二人ともまるで兄弟のようにお互い愛し合った。一体にアレキサンドラ自身がまるで子供しているのでネルリといいお相手なんだと私は思った。彼女
女はネルリにいろんな物語をしては笑わせていたので、ネルリも後にはアレキサンドラが帰っていくと時々ひどく退屈することがあった。あの女が初めて私たちのところにやってきた時、それがネルリをびっくりさせたが、彼女はすぐなぜ呼びもしない客が来たのか察してしまって、いつもの癖で顔さえしかめてたまり込んで不愛想であった。あの人は私たちのところへ何だっていらしたんでしょうとアレキサンドラが出ていくと不満そうに私に尋ねた。お前のためだネルリ、お前の世話をしにさ。なんですって？どうして？だって私あの人にそんなことをしたことがないんですもの。親切な人は前に自分がそうされたからなどということを考えてはいないさネルリ。あの人たちはそうでなくっても困っている人を救ってやりたいのだ。およしネルリ、世の中には親切な人はたくさんある。お前が困っている時にその人たちに出くわさなかったのはただお前一人の不幸なんだよ。ネルリは口をつぐんだ。私はそばを離れた。ご飯時間も経つと彼女は弱々しい声で私をそばへ呼んで水が飲みたいと言った。そしてしっかり私を抱いて私の胸にもたれかかって久しい間私を離さなかった。あくる日アレキサンドラが来た時、彼女は嬉しそうな微笑を持って迎えたが、まだどこやら恥ずかしそうであった。3、その日のことだった。私は一晩中ナターシャのとこにいた。家に帰った時はよっぽど遅く、ネルリはもう寝入っていた。アレキサンドラも眠がっていたが、それでもやっぱり病人に付き添って私を待っていた。早速例のせっかちな低い声でアレキサンドラは話し始めた。最初ネルリはひどく愉快そうにしていた。声まで立てて笑っていた。がそれがふと退屈そうになって、私がいつまでも帰ってこないのを見ると口をつぐんで塞ぎ込んでしまった。それから頭が痛いと言って泣き出した。そりゃ大変な泣き方でしたよ。私はどうしたらいいかしらと思ったとアレキサンドラはこう付け足していった。私とね、ナタリアさんの噂を始めたんですが、私に話すほどのことはないんですから、あの子もしまいには聞くのをよしましたが、それからというもの泣き通してこの通り泣き寝入りに寝入ったんです。ではさようならイワンさん。家を受けたところ、この子もどうやら落ち着いているようですし、私も家へ帰らなければなりません。そううちの人が言ったものですから。あの人はわずか2時間だけ私を出してくれたんですけど、私は勝手にこうしていたんですよ。いいえ、いいんですよ。私のことはどうぞお気遣いなく。あの人が怒れるもんじゃありません。それにね、聞いてくださいイワンさん。私どうしたらいいでしょう。あの人はこの頃いつもどこかで酔っ払って帰ってくるんですよ。何ですか、大層忙しそうで、私とは口一つ聞かず沈み込んでいます。大変な苦労があるんでしょう。それは私も見ていますが、夜になればやっぱり酔っ払っているんですの。あの人は今家に帰ってきたでしょうが、誰か寝かしてくれたかしら。私そう思うばかりです。帰りましょう帰りましょう。さようならさようならイワンさん。私はお宅で書物を拝見しましたが、大変な書物ね。そうしてみんなきっといいことが書いてあるんでしょうが、私と言ったらどんまで何一つ読んだこともないのですからね。ではまた明日。ところが明くる日になってネルリは物悲しそうに気難しそうに目を覚まして、とくろく私に返事もしなかった。自分からはまるっきり口一つ聞かず、まるで私に腹を立てているようだった。私は彼女が横目で盗み見でもするように私の方へチラチラ投げかけていた眼差しに気がついたが、こうした彼女の眼差しには秘めた心の苦痛とでもいうものがよほど含まれていた。それでも彼女がまともに私を見るときにはないような優しさがやっぱりあった。服薬のことについてドクトルと一芝居をしたのはこの日のことであった。それについては私の考える術も知らなかった。しかしネルリが私に対する態度はすっかり変わってしまった。彼女の喜劇、うずかり、時として私に対する憎悪の情はこの時から絶えたことがなく、彼女が私と一緒に住むのをよした日、この一編の物語が集結する大団円の際まで続いた。しかしそれについてのことは後の話だ。けれども時々はまた急に彼女は以前のように私に愛想よくすることがあったので、その刹那彼女の愛嬌は以前に倍したかと思われるほどであった。大抵こういった刹那はすぐ過ぎてしまって、彼女はまた元の物思いに帰り、私を見る目が肉々しくなった。でなければドクトルにしたようにうずかり出したり、急にまた何かしら彼女の新奇ないたずらが私の気持ちを損ねたのを見て大笑いしてはいつも涙で終わった。彼女はある時アレキサンドラと口喧嘩までしたことがあって、あの女からは何にもしてもらいたくないと言った。その時私がアレキサンドラの前で彼女をたしなめると、彼女は急にムキになってひどくつっけんどんに口答えをしたが、急に黙り込んでしまった。
それから丸2日私とは口一つ聞かなければ薬一つ飲まず食事さえしようとしなかった。でただ一人年取ったドクトルだけが彼女を納得させたり言うことを聞かせたりすることができた。ドクトルと彼女との間に例の服薬一件のあった日からある意外な同情が始まったことはもう話した。ネルリは大層彼を好いて、彼の来るまではどんなに悲しそうにしていてもいつも嬉しそうに微笑みで彼を迎えた。ロイはまたロイで毎日のように私たちのところへやってきて、時によると1日に2度も来るようなことがあった。それはネルリが起きて歩くようになってもまたすっかり全快した後までも続いた。彼はもうネルリの笑い声や時としてひどくふざけきっている冗談やを聞かないではその日を過ごすことができなくなったほど、彼女は彼の心を引いたように見えた。彼は彼女に絵本やまた教訓になりそうなものを持ってきてやるようになった。その中のあるものを彼はことさらにネルリにと思って買ったのだった。それから虫菓子やきれいな箱に入ったお菓子を持ってきた。そんな時には彼はいつも命名日のような大層元気な顔をして入ってきたので、ネルリはすぐさま彼が贈り物を持ってきたのを察してしまった。が彼は贈り物を隠しておいて容易に見せなかった。ただニヤニヤ笑いながら彼女のそばに座って、もしある若い娘さんが彼の留守中おとなしくして称賛する価値があったようならば、その若い娘さんは上等な贈り物がもらえるというようなことをほのめかした。その時は彼が大層無邪気に優しく彼女を眺めているので、ネルリも腹の底から笑うことは笑っても、それと同時に真面目な愛着の情がこの時だけは彼女の澄んだ目の中に輝くのであった。と老人は物々しく椅子から立ち上がってお菓子の入っている箱を抜き出して、それをネルリの手に渡しながらきっと決まってこう付け加えて言うのだ。私の未来の可愛いお嫁さんへ。この時は確かに彼自身がネルリよりもだいぶ幸福そうであった。それから2人の間に話が始まるのであるが、その時にはいつも彼は真面目に特進するように健康の大切なことを教え、また守らねばならぬ医学上の忠告を与えていた。まず何よりも自分の健康を守らんければならんと彼は独断的な口調で話し出す。第一に大切なことは生きているということだ。それから第二にいつも丈夫でいること。そういうふうにして人生の幸運を得ることだ。もしあなたにある悲しみがあればそれを忘れてしまわんければならん。いや、まず第一になるだけそれを考えないようにするんですが、もし何も悲しいことがないなら、それを考えないのはもちろんのこと、なるだけ快楽を考えるようにするんです。何でもいいから嬉しい面白いことをな。でも嬉しい面白いことってどんなことを考えるのとネルリが尋ねた。ドクトルはいきなり当惑した形であった。そうさね、それは何かこう無邪気な遊戯など、あなたぐらいの年格好のさ、それともそうさ、まあ何か。私遊戯なんかしたくないわ。私遊戯なんか大嫌いよとネルリが言った。それよく私新しいいい着物が好きだわ。新しい着物、それはあんまり良くない。世の中は何事も質素なもので満足していなければならん。まあなんだ、新しい着物をすいてもいいさ。それであなたは私があなたにお嫁に行くときね、どっさり私に着物を縫ってくださって。なんという思いつきだとドクトルは言って、さすがに少しばかり眉の根を曇らした。ネルリはずるそうに微笑んで一度など間違った私にまで笑いかけた。だがもしあなたがそれに相当するほど立派な行いをしなさったら、それは衣服も縫いましょうよとドクトルは続けてこう言った。それから私、あなたのお嫁になったら毎日薬を飲まなければならないの？そりゃあもうその時になれば毎日薬を飲まなくてもいいよと言ってドクトルはにっこりしだした。ネルリは笑い声で話を切ってしまった。同ドクトルも彼女について笑いながらいかにも愛くるしそうに彼女の嬉しそうな顔を見守っていた。あどけない心だと彼は私を振り返ってこう言った。だがまだむずかりやらいたずらやら神経質やらが見えています。彼の言う通りだ。私は本当に彼女をどうしていいのかわからなくなってしまった。彼女はまるで私と話したくない風だ。何か私が彼女に悪いことでもしたように。私には実にそれが辛かった。私は自分まで景色を悪くして、いつか一日中私も物を言わなかったことがあったが、明くる日になるとそれがひどく恥ずかしかった。彼女はたびたび泣いた。私はどう彼女を慰めていいかまるでわからなくなってしまった。
けれども彼女はある時私を相手に自分の沈黙を破ったことがあった。いつか私が日暮れ前に帰ってきたことがあって、ネルリが素早く枕の下に本を隠したのを見つけた。それは私の書いた小説で、留守の間に机から取って読んでいたのだ。なんだって俺にあれを隠すのだろう。こう思ったけれど私は別に何か見つけたというふりは見せなかった。ご飯時間ほどして私がちょっと泣いた台所へ行くと、彼女は素早く寝台から降りてその小説を元のところへ直しておいた。部屋へ帰ると私はもうそれが机の上に乗っているのを見た。しばらくして彼女は私を自分のところへ呼んだ。その声にはどこか落ち着いていないところがあった。もう4日も彼女は私と話というほどのことをしたことはなかった。あなたは今日ナターシャさんのところへいらっしゃるの？こうキレキレな声で私に聞いた。ああ、ネルリー、俺は今日ぜひとも会わなければならないのだ。彼女は黙った。あなた、大層あの人を愛してらっしゃるの？と彼女はまた弱々しい声で尋ねた。ああ、ネルリー、大変愛しているよ。私もあの人を大変愛しているわ。と彼女はそっと付け加えた。それからまた沈黙が来た。私もあの人のところへ行きたいわ。そしてあの人と一緒に暮らしたいわ。とおずおず私の方へ目を向けながらまたネルリが言った。そりゃあいけないよネルリ。とちょっと私は驚いて答えた。何かお前俺のところが嫌なのか？どうして行かないの？と言って彼女はムッとした。だってあなたは私あの人のお父さんのところへ行って暮らせとおっしゃったじゃないの。だけどあそこへ行くのは嫌だわ。あの人のところには女中はいるの？いるよ。そんならあの人が今の女中をお出しになれば私その後に入ってよ。何でもしてあげるわ。私何にもいただかないわ。そして私あの人を愛しますわ。それから食べ物もこさえてあげてよ。今日いらしたらそう話してちょうだい。なんだってそんなバカなことを考えるんだネルリー。そしてお前はあの人をどんな風に考えているんだ。お前はあの人がお前を下女代わりに置くことに同意するとはまさか思っているのじゃあるまいね。よしお前はあの人が家に置くとしてもその時は自分と同等のものか自分の妹のつもりでだ。いいえ同等なんて嫌よ。そんなこと私大嫌い。どうしてだ。ネルリは黙ってしまった。彼女の唇は引きつった。彼女は泣きたかったのだ。何でも今あの人が愛していらっしゃる人があの人を一人ぽっちにしていってしまうんですってね。彼女はとうとうこう尋ねた。私はびっくりした。どうしてそれをお前は知ってるんだネルリー。あなたがご自分でもおっしゃったし、おとついアレキサンドラさんの旦那さんがいらした時私あの人に聞いたわ。あの人がみんな話したよ。それならマッスルボーイは朝来たことがあるのか？いらしてよ。とネルリは節目になって答えた。そんならお前はなぜあの男が来たことを俺に教えないんだ。